ずっと夢だったジムをオープンした26歳。たくさんの人から開店のお祝いをいただきました。日々、周りの方々に支えられているのを実感しました。そこで目の前の方の人生をサポートしていきます。ここではプロテインを飲めます。バーのような雰囲気にしました。プロテインはテイクアウトもできます。これからが夢の始まりを応援お願いします。